早いですよね。それでは、はいはい、行きます。はい、行ってください。ビーシャッフルのアンニュー発生よよイエーイのコーナーです。それでは、はい、あのこのピンクのボックスにですね、はい、今日あの3枚、はい、恥ずかしい話と、恥ずかしい話と、おバカな話、おバカな話ですね。そう、ラッキーの3つ入ってます。そうですね。ラッキーを引いた方は、メンバーとセルカを取れるということで、はい、ラッキーを引いてください。はい、それでは、ハグマンさん、おー、手をそれでは行きたいと思います。こんにちは。そうですね。これは、はい、僕が、はい、引いちゃってくださいですか。自分で引いて、自分で言います。自分で俺は引いてみて、おう、すいません、見口にしてください。長い、偉い、そのタイミングで引いたって言ってなかったんだけど、なんか、分かった。それではですね、恥ずかしい話はですね、これ僕の話ではないんですけど、はいはい、ピンクの話なんですけども、はい、ちょっと後ろに行っちゃいますか。いきますか。ですね、はい、どうぞ。結構うん、新しい服とかを着るときにですね、はい、なんかすごい、まあ、前はモデルをやってたということで、すごい、そうですね、鏡の前でかっこつけてこうやって、なんかすごい朝とかも結構やってって、こう、はい、これがいいかなとかってやってこう行くんですけども、はい、朝カバンしょってこうスタジオに、ダンスのレッスンがあって、スタジオに着いてで、まあ後ろとかこう歩いてると、たまにこの辺にですね、L とかって丸 M、L みたいなシールが付いてたり、そうですね、だこう、はい、コートとか着てこうやって歩いてる、こっからM タグが出てたり、あとズボン買った時ここに LLL そういうの、で、しかもそれを家で気づかないで、どっか行ってから気づくんです。もう毎回マフラーでも絶対ついてますからね。絶対に。それって何なん？ちゃんと、まあここは外すかもしれないけど、その気づいた時撮ってる？たまについてへん。韓国その話してから結構つけたまんま歩いてるけど、韓国はついてないよ。そうですね、ついてないの。あ、ついてます。ついてます。僕は知らないですけど、ただこれがファッションだと思いますよ。違います。違います。ただ恥ずかしいです。そうですね、前ちょっと気になりますけど、パッツは大丈夫ですか。パッツはないですよ。ないです。あ、そうか。あ、パンツについたらチクチクしますから、ね。はい、すいませんでした。すいませんでした。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。これ皆さんも気をつけてください、ね。はい、私可愛い、可愛いかもと思ってたら、電車とかでこうペローンって可能性があるんで、気をつけてください。気をつけてください。それでは次行きましょうか。はい。